やべえ、すごい、はい、どっから食べるのが正解な、マジで。ネギが入ってこない感じになってきますね。すする TV ずるずる、どうもすするです。毎日ラーメン健康生活ということで相変わらずやってるんですけれども、はんはねえ、ネギラーメンを見つけてしまいましたということでこちらです。ドン。 JR 八王子駅から徒歩20分くらいのところにあります、アメミヤさんにお邪魔してます。こちらアメミヤさんは2012年オープンのお店で、普段は東京八王子のご当地ラーメンである八王子ラーメンを提供しておりまして、今年で11年目を迎えます。見た目は普通のラーメン屋さんって感じなんですけど、アメミヤさんのネギラーメンがやばいっていう情報をちょっとネットで見つけて知ってしまいまして、これはぜひすすってみたいなということで今回訪問していきたいと思います。果たしてどれだけヤバいネギラーメンなのか、早速すすりに行っちゃいましょう。レッツゴー。さあ、というわけで、本日これから向かいますのが、アメミヤさんということで、まあ、八王子ラーメンのお店ではあるんですけど、ちょっとあのネットで調べたところね、ネギラーメンがヤバいらしいんですよ。まあ、どうヤバいのかね、ちょっとこれから向かうんで、あの非常に楽しみなところではあるんですが、その前にですね、ちょっと皆さんからいただいたコメントも読ませていただきたいと思います。最近すするさんを知り楽しく拝見させていただいておりましたが、卓上調味料をひっくり返す、店主に土下座させ、サブチャンネルに上げる等の悪質クレーマーだと知り失望しました。おい、あれを本当だと思ってるやついたのか。おい、まさか本当に全部もう嘘、フェイク、ディープフェイク、ディープフェイクでもないフェイクですよ。もう本当にただの嘘なんでね、本当に冗談ですから、冗談。ヤバいクレーマーのすする TV もう2年ぐらい前の作品になるわけじゃないですか。何が作品だよマジで。本当ありがたいことに、でもネット上でね、いろいろいじっていただけて、なんか初めてこう、なんていうんですか、そのまあ今までもその YouTube 登録者伸びたとかそういう意味でのバズりはあったけど、なんかこうネット上でバズるみたいなのが初めての体験だったんで、ヤバいクレーマーのすする TV に関しては、あれはね本当ね、動画をその初めてね、最初に作っていただいたラーメン珍道中さん、そしてね森山直太郎さんには本当にね感謝してもしきれない、マジで本当に。なぜだろう、涙が止まらない。今時誰だって動画を見られる環境になっていくらでも予習ができるのに、二郎系は呪文が怖いだの全く意味が分からない。ただ好みを聞いてるだけ、家系の麺固め、味濃いめ、油多めと変わらんのですよ。確かにね、言われてみればそうかもね。家系もあってさ、お好みありますかって聞かれてさ、まあ一応張り出されてはいるけど、お店の中にでもみんな特によどみなく多分答えるよね、固め濃いめ多めとか。まあラーメン二郎も一緒っちゃ一緒か、野菜にんにく油辛めっていうのを覚えれば、あとその言うタイミングさえ間違えなければ。家系はむしろそのあれだもんね、食券を提出する時に聞かれるっていうパターンが多いですもんね。ラーメン二郎とか、まあ、二郎系とかはあのラーメンが出来上がってから聞かれるっていうパターンが多いんで、まあ、そこさえ間違わなければ、うん、まあ、確かに二郎系がその呪文が怖いっていくらでもね、確かにネット上に見れますからね、うん、まあ、そもそも行く気がないのかなとか思ってしまいますよね結構ね。まあとはいえなんか怖いのはめっちゃわかるわ、そりゃ初めてだったらなかなか行きづらいですよね、ラーメン所特に一人とか。やっぱ誰かと一緒に食ってのは僕はお勧めしたいですね本当ね、うん。少し前の動画の中でコメントやグッドボタンの評価の話をされていたので、人生で初めてコメントします。最近すするさんの動画を見始めてラーメンを食べ歩きにハマってます。嬉しいですね。私は宮城住みなので東京ほどお店はないのですが、もしまた宮城のツアーがあれば、ウーフーシンや中華そば、これなんだ、貝愛貝なのか何だろう、がおすすめなのでぜひ食べていただきたいです。あともこうさんのコラボ大好きで必ずいいねしてるので、またコラボしてください。いやーありがとうございます。そっか、宮城住みなんだ。宮城まあ1年に1回行くかどうかぐらいの感じですけどね、宮城はね。でもなんかちゃんとこうしっかりと食べ歩きしたのがもうほんと3、4年ぐらい、もうそん下手したら4年ぐらい前かなので、ちょっとまた改めて行きたいなってところであります。その結局ウーフーシンとかもね、なんか前行ったんですけど、ちょっと間に合わなくて、ギリギリ間に合わなくていけない、あの入れなかったりしたんで、ウーフーシンさんもちょっと行きたいところですね。あのシルクワンタンのめっちゃ美味しいお店ですね本当。いやー、そしてモコーさん会いたいですね、久しぶりにね。一応あの僕もあのポケットモンスター、あのスカーレットバイオレット、まあ、レンタルパーティーではありますがね、あのランキングマッチいろいろやってるので、モコーさんの動画もめちゃくちゃ見てるんでね、モコーさんとまたちょっと久しぶりに、ね、ラーメンすすりに行きたいですね。というわけでアメミヤさん到着しました。ネギチャーシュー麺どんなラーメンなのか、早速すすりいっちゃいましょう。レッツゴー。さあアメミヤさん注目です。今回はもちろんヤバいと噂のネギチャーシュー麺をお願いしました。飲み物のアルコールにレゲエパンチがあるのも注目です。店主さんがすする TV を知ってくださっていて、特別に調理の様子も撮影させていただきました。八王子ラーメンらしい醤油色のスープに麺やチャーシュー、そして特徴の一つである玉ねぎが手際よく乗せられていき、この時すするはまだルンルン気分だったのですが、その後に盛られていくネギの量がやべえ、やばすぎる。もう十分でしょうという範疇を余裕で超える圧巻の盛り、これはすする史上類を見ない戦いになりそうだぞ。やべえ、すごい、いただきます。ありがとうございます。いただきます。これやばいでしょ、初めて見るタイプのネギラーメンですよね。こ
ちらが雨宮さんのネギチャーシュー麺です。うわー、今までのネギラーメンは何だったのかと言わんばかりの圧倒的ネギビジュアル。スープや麺が全く見えず、とにかく見渡す限りネギオンリー。もはやネギラーメンというよりネギと呼ぶにふさわしいんじゃないかってことで、恐れおののきつついただきます。どっから食べるのが正解な、マジで。いや本当にすごい盛りですよこれ。ではまずネギから食らっていきましょう。あ、うまい。しっかりと刺激のある深谷ネギを使用しており、シャッキリとした食感に加えてネギ感が勢いよく押し出してくる。ただしちゃんとうまいというのもポイントです。これすごいな、結構ちゃんと刺激的なネギだこれ。これすごいっすね、マジで。よく考えてみたら、ネギって1本で150円とか200円とかするところ、何本分のネギ入ってんのっていう。えぐいっすよこれマジで。今まですすってきた何千倍のラーメンの中でもトップクラスの衝撃で、パンチ力に負けないよう慎重かつ大胆にネギを片付けていきます。さあ、いつまでもネギにかまっていられないので、お次は麺をリフトアップ。ラーメンの方しっかり味わってみよう。まだネギしか味わってない。よっしゃ、そうぞ。なに、うん、うまいな。シンプルな八王子の醤油ラーメンって感じ。これネギガンガン絡ましていかないとやばいぞ。表面滑らかなすすり心地が気持ちの良い麺で、チュルンとスープを絡めて美味しくすすれる。スープはさっぱりとした口当たりの醤油ベースの八王子ラーメン味で、飲み口さっぱりながら後を引く旨味もあって美味しい。それにイッツオートマティックでネギも絡み、これには宇多田ネギルもキャンニューキープはシークレット。ネギの理想に近づきたいよ。さて今度はチャーシューを食らってみましょう。チャーシューもめちゃくちゃでかいですよ。美味しそう、柔らかい。ガブリと噛みつけばジューシーにほぐれ、味付けも程よいうまいチャーシュー。本当にネギが減らん。せっかくネギチャーシュー麺にしたので、こいつもネギと合わせて活用しないといつまでたっては終わらないぞ。てな感じで食っても食ってもいくらでもネギは丼の中から現れ、まだまだこの戦いのゴールテープが見えてくることはありません。まだ半分もネギ食ってないんじゃないかなこれ。しかし毎日ラーメン生活を2600日以上続けてきたすする、ネギに恐れおののきながらも俺に完食できないラーメンはないと言わんばかりに、その目から闘志の炎は消えていない。本当にすごい量ですこれ。いやこんだけネギ入ってるラーメン見たことないな。ネギなのか麺なのか分かんないですよもう。これを見てくださってる視聴者の皆様はどれだけ量が多いか分かってくれると思いますが、注文する際は本当にお気をつけください。ネギの量は少なめなどにも対応していただけるので、ネギ入れたいけど量がという方も安心してください。そしてしつこいようですが、一度この量を食べてみたいと思っている方はくれぐれもお残ししないように注意してください。2012年にオープンし今年で11年目を迎える雨宮さん、すするが格闘している間も常連さんらしき方たちが入れ替わり立ち替わりで八王子ラーメンを楽しんでいて、愛され度合いも伝わってきます。ネギが入ってこない感じになってますね、うん、すごいなマジで。何度も何度ももう限界かもしれないというラインを超えて、ようやく終わりが見えてきました。他のお客さんが普通に注文してるっていうのがマジでびっくりしてるんですよ。そんなのチャレンジメニューみたいな感じじゃなくて、普通にこのネギラーメンを食いに来ましたみたいなテンション。これすっごいわ。というわけで余力を振り絞りなんとか完食。今までいろんな大盛りやメガ盛り的なラーメンをすすってきましたが、別のベクトルでの死闘、なんとか食べきれてよかったです。大変美味しくすすれました。これでおそらく今年中は風邪をひくことがないでしょう。それではごそれ。あ、すみません、あのごちそうさました。今日はありがとうございました。急な訪問だったんですけど、ネギラーメンって150円増しで、はい、あの物量というかそうネギじゃないですか、はい、あれって採算取れてるんですか。近所の八百屋さんが配属してくれて、はい、あ、そうなんですね、はい、ネギラーメン一杯に何本分ぐらい乗ってるんですかね。よく聞かれるんですけど、はい、正直何本ですかね。1本2本では聞かないんですね。ネギ3本分があの一杯に乗ってると。いやもうちょっといっちゃってる。え、マジっすか。なんかそのネットの記事で、はい、その店主さんがあのネギをこれだけ盛り始めたのは、あの自分がその他のお店でネギラーメン
ラーメン食べてなんかがっかりしたからみたいな記事を見たんですけど、そうですね、やっぱ店員さんあんぐらい持ってないとこう満足できない。いや実際食べれないんですけど。作ってるのに食べれないお客さんはやっぱ半分にしてくれて、あ、ネギ半分とかもやってるんだ、はい、量を調節していただくこともできるっていう、あの言ってもらえれば、あ、そうなんですね、はい、今度はネギ少なめにしていただきます、はい、すいません。ラーメンとチャーシューとかめっちゃ美味しかったんで、あ、ちょっとまたすいません、よろしくお願いします、はい、すいません、ごちそうさまでした。ありがとうございました。ありがとうございます。ごちそうさまでした。雨宮さん行ってきたんですけど、結構今まで撮った中でも3本の指に入るぐらいのバトルでしたね今回、はい、なんというかな、やっぱあのお腹いっぱいとかっていうよりももうほんとね、あのネギはやっぱ噛む回数が多いので満足感がもう出ちゃってるんですよ途中で多分。あとやっぱねネギね結構刺激しっかりしてるんで、もうしっかりとした白髪ネギなんで、ほんと途中からネギを食べてるのか麺をすすってるのかもう分かんなくなるぐらいの大量のネギでしたね。マジで妥協のないネギの量だった。いやマジで本当にやばい、うん、結構過酷でしたよ今回は、はい、いやでもラーメン自体はねすごく美味しくて、まあ、八王子ラーメンらしいその動物系の出汁にキレのある醤油だれが効いてて、麺もねこう表面滑らかな中細麺になってて、醤油スープまとってねツルツルっと喉越しよくすすれるタイプの麺だったんで、普通のラーメンもしくはねチャーシュー麺あたりだったらね全然美味しくいただけるんですが、あのネギラーメンを注文したらあの盛りになりますけど、玉ねぎラーメンも別に刻み玉ねぎがあんだけ増されるとかじゃなくて、刻み玉ねぎに関しては普通の量なんですよ。なんですけどネギラーメンに関してだけあのネギの盛りになるっていう、いやすごかったなマジで本当になんていうか、いやただねあの本当に気をつけてほしいのが、もう結構やっぱあの行ってもね私すするあの毎日ラーメンをすすったりとか、まああとなんか地方の遠征とかも行ったりとかして、もう結構特殊な訓練を受けてるんですよ割と。でこれ結構その大食いだから食えるとかでもない気がする。やっぱりなんか一つのものをねめっちゃたくさん食べるのって普通の大食いの人でもね意外とできない人いたりするんですよ。あのなので本当注文する際はくれぐれもご注意ください、お残しはないように。本当に僕ギリギリの戦いだったんでマジで。であのまあ店員さんも言ってましたけど、ネギラーメンのネギ半分とかネギをもうほんと超少なめにするとかそういったこともできるらしいんで、ネギの量も調節できるらしいんで、いやもう本当にお願いします。あのこの動画を見て特に店舗行くっていう方がいらっしゃったら、あのもうぜひぜひね、あの美味しく食べてほしいんで、やっぱり、はい、まあ、ネギラーメンもちろんあれを体感しに行くもいいですけど、あの本当にあのね舐めないでくださいマジで、心してかかってください本当に。普通にあのもう刻み玉ねぎラーメンとライスとかチャーシュー麺とライスとかで食べたいなマジで。もう体中がネギになりましたね本当。花粉症ちょっと始まりかけてたんですけど、これなら花粉症も治りそうな気がします。いや本当久しぶりになんかね元気の出るラーメンというか、うん、一発ちょっと一杯食わされたなというかね、ラーメンだけに。ごちそうした。それではスルの公式キャッチフレーズ、アメミヤさんネギラーメン始めましたよ。さすがにネギ多すぎる。